今の農法っていうのは太陽を見ながら農業する農業なんですよね。で、自然農法っていうのは月を見ながら農業するんですよ。栽培するときに一番気を使う部分。これ自然農法の 原理なんですけど、で植物プランクトンですね。それを食べに動物プランクトンが出てくる。動物プランクトンが今度は魚類ですね。でその次に水生昆虫、カエル、トンボで鳥類。田んぼの食物連鎖の頂点は鳥類。もっと広い田んぼに移動して田植え機、コンバイン、稲刈り機とかそういう機械の操作で体験してもらおう。教科書は全く通用しないんです。本当に人が食べるものを作ってるのかというふうな究極のところまで追求して、もちろんだからお酒もね美味しくなります。すごい美味しい、はい、はい、言っちゃったこれね。